024、5番手あたりのタイムが出ていたんですが、さあ5秒ペナルティー、荒井さん40秒299。さあそしてスタートが再開されます。石塚誠選手、37番ですね、黒田入っていきました。さあ後半の出陣がこの後大久保選手、そして江島秀也選手、福本雄一選手ですね、福永雄一選手、そして吉村達夫選手、西岡達也選手、さあそれだけにとなっている2018代の歴史を行われています GP アーミナオリンピック山崎です。2番手、おっと、これ、区間ベストから覚えること1000分の90秒、36秒544、36秒544で入ってきました。さあ、ここの分に向けてくる、ここからはですね、パワー合戦になるのか、高速球、そういうトルクで、さあ、スウェーデンドから、このコーク球の入り口のところですね、ここでバランスを決めたらいけば、これは一がですね、流れの交代が多い。アリアが流れている、ここはちょっとやはりバランスを崩した。ここでちょっとバランスを崩してしまったが、さあ、しかし、アドバンテージ36秒544、そしてその後手前のストレート、そこにですね、かなり稼いでいるか、さあ、トップに躍り出るのか、トップによる2番手が惜しい、1分17秒750。1分17秒750は石塚誠選手、2番手、コンマ336秒遅れ。